もし救いを求めて頼った相手が本当は殺人を楽しむ異常者だとしたら、1944年2月、フランスの首都パリ、夜遅くルシュール街21番地に立つその屋敷へやってきたのはユダヤ人の一家。これでようやく安全に暮らせるんだ。当時のフランスはナチスドイツの占領下、見つかれば強制収容所送りになってしまうユダヤ人には国外逃亡を試みる人も少なくありませんでした。そんな状況下でこの一家が頼ったのはユダヤ人を保護していたレジスタンスのリーダーマルセル・プショー。一家は人目を気にしながらプショーの自宅へ足を踏み入れると、穏やかに迎え入れた彼の姿に安堵の息を漏らしました。しかしそれもつかの間、こちらへどうぞ。一家を迎え入れるとすぐに怪しげな小部屋へ彼らを案内したプショー。その扉が閉じられた瞬間、一家はすぐに異変に気づきました。くそー、騙された。その部屋に充満し始めた白い煙はなんと毒ガス。一家はもがき苦しみながら必死で隣の部屋のプショーに助けを求めるんです。一方その頃プショーは彼らが苦しむ姿を覗き穴から楽しそうに眺めていました。救いを求めてきたユダヤ人家族を無慈悲にも処刑してしまう男。ナチス占領下のフランスで男が行ってきた鬼畜の所業とは。何の恨みもないユダヤ人を陥れたこの男、ある意味ではナチスより恐ろしい存在だったんです。おそす、今度タイのバンコクに行くよ。ケンちゃんです。つくしバンコクです。というわけで、ヤミコです。いや、まあね、ヤミコさん、バンコク行ったことあります？バンコク？はい。あるわよ。一緒に行ったね。アルゴでね、昔行って、そうよ、道端でね、いろんな人にキーの目で見られながら撮ったの。あれマジで意味なかったね。ね。背景がタイになっただけで、別にロケもするわけじゃないし。ちょっと音質が悪くなったぐらいよ。で、バンコクは何行くんでしょ？ちょっとね、知り合いとね、2人で行って、その前にちょっと別の国後輩2人と3人で行って、後輩は日本帰ったんですけど、僕だけまたタイに行こうかなみたいな感じで、だからライブ配信のね、計画でも入れてるんですけど、ちょっと次タイから中継しようかなみたいな。いいじゃん。で、ちょっとまたひったくられちゃうのかなとか気をつけながらね。ひったくられないで。タイは結構治安いいんで、フィリピンよりはね。ちょっと皆さんぜひタイ中継期待していただければと思います。はい。本日ご紹介するのは第二次世界大戦中のナチス占領下のね、フランスで起きた連続殺人事件なんです。犯人はね、多くのユダヤ人の国外逃亡を手伝っていた人物だったんです。何それ、ナチスからさ、ユダヤ人守るの活動してたわけでしょ？そんな人がなんで殺人を犯す必要があるの？ユダヤ人を助ける中で、なんか揉めたとかってこと？どういうことなの？まあ気になるんですけど、警察がね、この多くの人の命を葬った男の家にね、行くわけですよ。そしたらもう家の中もう黒い煙。1944年3月11日、ナチス占領下のフランス・パリ、ルシュール街21番地のとある屋敷では、煙突から黒い煙が空高く立ち上っていました。なんだこの匂いは。嗅いだことのない悪臭に顔をしかめる近隣住民たち。彼らは屋敷に苦言を呈しに向かいますが、玄関には次のような張り紙が。1ヶ月ほど留守にします。張り紙を見た近隣住民はやむを得ず警察へ通報。煙突から吐き出される煙の勢いから火事が疑われ、消防隊が手配されます。その後、火は無事に消し止められましたが、火の元の地下室から出てきた消防隊員の表情は、事態がただのぼや騒ぎではないことを物語っていました。ここから先は君たちの仕事だ。そう言われ、直ちに地下室へ向かった警察。するとそこには焼けただれた肉片が大量に転がっていたんです。悪臭をまとった黒煙の出所はその部屋に置かれていたストーブ。半開きの扉からは焦げかけた女性の腕が姿を覗かせていました。凄惨な光景に言葉を失う警察一同。その時一人の男がふらりと屋敷に入ってきたんです。この屋敷の主人ですか？警察が問いただすと、男はひょうひょうとした様子で答えました。いいえ、僕は屋敷の主人の弟です。屋敷の惨状にも一切の動揺を見せないその男。彼は続けてこう言います。僕はレジスタンスのリーダーでして、ナチスの協力者を処刑し、その遺体を燃やしていたんです。レジスタンスって要するになんかもう政府への反乱軍みたいなことよね。そうなんですよ。彼らはね、命がけで自国民とね、祖国をね、守ろうとしていたんです。というわけで本日のメトラキーワード、レジスタンスについて。
レジスタンスとはフランス語で権力者への抵抗を意味する言葉。第二次世界大戦中のフランスではナチスの占領に対するレジスタンス活動が活発に行われており、戦後その言葉を広めるきっかけとなりました。当時のフランスでのレジスタンス活動は主にナチスやその協力者との戦闘、重要な拠点の襲撃など、また迫害の対象となった人々への情報提供、逃走ルート確保、パスポート偽造なども手助けしていました。彼らの活動はドイツの秘密警察ゲシュタポによって厳しく監視されており、見つかれば壮絶な拷問や収容所送りは避けられません。レジスタンスは迫害されるユダヤ人の人々を救うため日々命を顧みず奔走していたんです。レジスタンスにとってナチスは完全な敵。その協力者を処刑していたという男に悪びれる様子は微塵もありません。とはいえ殺人の事実に変わりはなく、警察は男に対し直ちに出頭を命令すると、出頭した男は警察に次のように懇願するんです。少しだけ時間をいただけませんか。レジスタンスの名簿300名分が流出すれば僕たちに先はない。その名簿を焼却する時間が欲しいんです。警察はしぶしぶその要求を認め、その場では男を返してしまいます。そしてその後男が出頭することはついになかったんです。戦時中だからってなんか殺人を犯してる男をさ、野に放っちゃうって、これは要するに警察もナチス側ではなかったってことなのかしら。警察はね、こうナチスに支配されてた状態だったんで、このレジスタンスをね、見逃してあげたいっていう気持ちがあったのかもしれないです。とはいえね、レジスタンスを名乗ったこの男、明らかに怪しいじゃないですか。一体何者なんでしょうか。マルセル・プショー。あの日火災現場に現れ、屋敷の主人の弟と名乗った謎の男。しかしそれは警察の追及を逃れるための建前に過ぎませんでした。そう、男の真の正体は正真正銘処刑が行われていたあの屋敷の持ち主マルセル・プショー。屋敷は開業医だったこの男の診療所でした。プショーは以前ビルヌーブ・シュルヨンビルブール・シュルヨンヌという田舎町の町長を務めたこともある人望の厚い男。そんな彼はパリへやってきてからもレジスタンスとしてユダヤ人の亡命を助け、多くの人々から慕われていました。しかしプショーの幼少期をよく知る人からすれば、彼が人助けをするその姿はいささか奇妙なものだったんです。1897年、プショーはパリ郊外のオーセールで誕生。その幼少期は心休まる暇もないものでした。プショーは5歳で父を、8歳で母を亡くし、その後は親戚をたらい回しにされる日々を送っていたんです。そして親戚はその誰もがプショーの振る舞いに末恐ろしさを感じていました。ある時、大きな鍋を持って飼い猫の前に現れたプショー。次の瞬間、彼は猫に熱湯を浴びせかけました。そう、プショーはある時から動物虐待を繰り返すようになり、周囲の大人たちから気味悪がられていたんです。だろうな。いや、めちゃくちゃひどいじゃないのよ。そりゃさ、こういう幼少期知ってる人たちからしたら、プショーが町長やったりレジスタンス活動するなんてなんか信じられない気持ちもわかるわね。動物虐待はね、将来犯罪者になる兆候とも言われてたりするんですよね。プショーは学校での素行も悪く、停学処分を食らうこともたびたび。卒業後は陸軍へ入隊しますが、軍用毛布の窃盗で投獄される。自ら足を打って未遂を図るなどの奇行が目立ち、最終的には除隊。精神的に不安定なプショーは周囲の目には何をやってもうまくいかないように見えていました。しかし実は彼は素行こそ悪かったものの非常に地頭のいい青年。陸軍を除隊された後はパリ医科大学を卒業し、故郷近くのビルヌーブ・シュルヨンヌで開業医となるんです。そして30歳を目前にした1926年にはビルヌーブの町長に当選。見事に構成してみせたプショーの姿に昔からの知人は驚きを隠せずにいました。その後プショーはパリへやってきて以来、レジスタンスとして多くの命を救っていたんです。更生したとは言うけどさ、そんな短期間でだって家の地下で遺体焼いてるような男よ。めちゃくちゃ怪しくない？お察しの通りでね、警察が捜査を進めていくと、プショーのね、化けの皮はどんどん剥がれていくんです。鬼畜の所業。プショーが姿をくらませた後、警察は彼の屋敷の家宅捜索を決行。地下室の火事の一件で相当な数の人が処刑されていることは明らかでしたが、その数は警察の予想を大きく上回っていました。庭ではバラバラにされた多数の遺体がコンクリート詰めにされており、屋敷の中には殺された人々の私物が。山積みにされていた衣類の数はなんと全部で1691着。相手は陸軍やスパイだぞ。いくらレジスタンスとはいえ、これだけの数を処刑するなんてできるはずがない。レジスタンスとしてナチス関係者を処刑していたというプショーの発言は、屋敷のそのありさまから明らかに不自然でした。そして警察が捜査を進めると、プショーの魔の手からどうにか逃れた人物から、ついにその手口の全貌が明らかにされるんです。
ある夜、プショーの屋敷には大きなキャリーケースを携えた一家の姿があった。先生、よろしくお願いします。お約束の25000フランです。私たちは本当に安全な場所へ逃げられるのでしょうか。プショーはにっこりと微笑みうなずいた。大丈夫ですよ。ただ南米にはここにはない病原菌がたくさんいる。まずはワクチンを打ちましょう。そう言うとプショーは注射器を取り出し、やってきた一家の全員に順番にワクチンを打っていった。すると、先生、あんた一体何を。息子の声に驚くのもつかの間、注射を打たれた一家は揃って喉元を押さえてもがき始める。プショーはたらたらニヤニヤと笑みを浮かべながらその姿を見ていた。そう、彼がたった今一家に打った注射の中身は青酸カリだった。ユダヤ人の国外逃亡を手伝っていると噂されていたプショー。彼の元にはナチスの脅威に怯えたユダヤ人の家族がたびたび訪ねてきていました。プショーはそんな家族から依頼金だけを受け取り、次々に殺害していったんです。被害者は推定63人。プショーはユダヤ人以外にも有識者やマフィアなどパリで暮らす裕福な人々を見境なく狙い、日本円で3000万円以上の額を荒稼ぎしていたというんです。プショーってマジでクソじゃない？だって国外逃亡したいってさ、人の、善意じゃないけどなんかそういう気持ちにつけ込んで、本当は殺してたってさ、やばすぎない？そうなんです。もうレジスタンスっていうのはね、真っ赤な嘘だったんですよ。もうプショーはね、ただナチスの脅威を利用して殺戮を繰り返すだけの異常者。もう変態、本当に。プショーの殺人の手口は毒薬の注射か毒ガスを用いたもの。屋敷には大量虐殺を楽しむために設計されたガス室がありました。診察室の奥にあるその部屋は防音壁で囲まれており、その壁には覗き穴が。プショーはその穴からユダヤ人が毒ガスに苦しみ死んでいく姿を観察していたというんです。遺体は地下室で解体し、コンクリートで固めて庭に隠したりして隠蔽していました。結局この後、プショーの妻や弟、その他の数人が遺体隠蔽の協力を自白。プショーの犯行は決定的となり、彼は連続殺人犯として指名手配されることに。しかし当時は第二次世界大戦真っ只中。プショーは国内の混乱に乗じ、完全に行方不明となっていました。一時は更生し、田舎町の町長にも選ばれるほどの人望を集めていたプショー。しかしそれはあくまで表の顔で、彼の本質は残虐に動物をいたぶっていた幼少期から一切変わっていませんでした。実は町長をしていた当時にも愛人の失踪や公金横領、患者の不審死などプショーの黒い噂は絶えなかったんです。その度彼は陸軍時代に出された精神障害の診断書を提示し、無実を訴えていました。ただ罪を逃れてももはやその町には居場所はなく、彼はその次の拠点をパリに定め、迫害されたユダヤ人を狙った悪事を働くようになったんです。町の人騙して町長になったりさ、レジスタンスのリーダーになったり、本当に上っ面だけはうまく見せるのが上手だったわけね。そうですね。だからなんか一層タチが悪いですよね。まんまとね、警察の手を逃れたプショーなんですけど、彼はね、この騙しのテクニックを駆使してね、驚くべき場所に身を隠していたんです。命の重み。時は流れ、1944年8月、ドイツ軍が敗退し、フランスは解放。パリに平和が訪れたその頃、新聞の一面を次のような記事が飾りました。マルセル・プショーはナチスの手先である。そう、プショーが起こした残虐な事件は決して戦争の混乱でうやむやにされることはありませんでした。ただ、プショーはナチスの関係者ではなく、その犯行はあくまで独断で行われたもの。この記事には反論の手紙が投稿されるんです。その手紙の送り主は、フランス国軍に所属するアンリ・バレリー大尉。その正体は、マルセル・プショー本人でした。筆跡鑑定により手紙の送り主がバレリー大尉だと突き止めた新聞社は彼の顔写真を新聞に掲載。すると写真からその正体がプショーだと気づいた人々の通報が寄せられ、1944年10月31日彼はついに逮捕されることに。偽名でフランス軍の中に入ってたってことでしょ。しかも大尉ってさ、それなりの信用を得て結構位上がってない？まあ散々ね、自国民をね殺しておいて、そんなやつがね、その国の軍人に混ざってるってもう恐ろしすぎますよね。怖すぎ。殺した奴らはみんなナチスの手先だ。ユダヤ人じゃない。プショーはそう言って犯行を正当化しましたが、関係者の証言や屋敷で見つかった証拠の数々からもはや弁明の余地はありませんでした。こうして迎えた1946年5月18日、プショーは24件の殺人で死刑判決に。ギロチン台に立たされる際、彼はトイレに行きたいと申し出ました。しかしその申し出は認められず、プショーは最後にこんな言葉を残したんです。まあいい。船出するときは荷物は全て持っていかんとな。自身の死に際してもまだ反省する素振りもなく軽口を叩いたプショー。殺戮を繰り返してきた彼にとっては自分の命も含め人が死ぬことは取るに足らないことだったのかもしれません。